はい、皆さんこんにちは、DJ 村田です。今回は初めて、水野アドバイザリースタッフの井浦さんと小島さん、来てくれました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ですね、ホルティーズシリーズあるじゃないですか、あれが藤島さん監修した伝説のホルティーズセーフティーバージョン D、はい、両方ともリニューアルというかリボンということでRE シリーズが出たので、まだ2人とも打ってなかったじゃないですか、はい、女性目線で、まあ、ちょっとざっくばらんに一緒に打ちながら感想を聞かせてもらえればなと思いますので、はい、ぜひよろしくお願いします。はい、お願いします。あ、じゃあもうはい、どうぞ。てかまず持った感じどう、グリップ細い、細い、細いってか薄いのが感じる。薄い、私も薄く感じる。藤間さんとかね、それ本当に監修したやつじゃないですか、はいはいはい、FT じゃないですか、はい、やっぱりちょっと変わります、持った感じ。うん、前よりも厚みがなんか薄くなって少し滑らかになって、うん、なので手に、なんだろう、優しい、優しい、うん、すごい寄り添ってくれる感じ。さすがに。いやー、豪華なフォア打ちだね。めっちゃいい、めっちゃいい。でも私はこの特殊素材入ってるから、うん、であ全然練習しないから、もちろん筋力とかも弱ってるけど、はい、いい感じでなんか飛んでくれる、うん、けどその打球感食い込む感じとかもなんかありそうやから、うんうんうん、なんか使いやすい感じがする。打感めっちゃいいですよね、うん、特殊素材ね。女性、力ない女性でも多分前陣でも中陣でも、まあ、男の子の若い子とかでも多分後陣でも全然いける、飛ぶ。後陣でも、後陣でも言ってみよう。すごいね、はい、乗る、乗る最高。いけるんだよ、ほら全然いける。いけないけど、だからなんていうの、このほんまに引退して10年経ってんけど、まだ一緒やな、まだ10年経ってんけど、でもほんまにやってないわけよ、うん、けどスイングはけど、なんていうの、この距離から飛ばすって下半身とかもちろん体幹とかもちろん腕も、の力も必要やねんけど、うん、そんな なくなってるわけよ、現役の時みたいに、はいはい、そうですよね。けどなんか自分なりにまあまあいいボール飛んでんねんけど、いや、まあまあ、深いし、うん、深くいくし、回転量もなんかそこそこ伸びる、伸びる、すごい、うん、あるからめっちゃ扱いやすい。で、重さは感じないですか？いや、重さはなんかさ、ぶっちゃけさ、重かったわけよ、水野のラケットって。はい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 、はい、引退してすぐ、もちろん水野のラケット使っててんけど、うんうん、やっぱ重くて、うん、振れへんわけよ。振ったらなんかグニャグニャみたいな、重すぎてこう、ラケットの重さに負けるみたいな。でもそれが今ない。で、なんか若干ここがこじんまりっていうの、なんていうの、うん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 、ちょっとブレード小さくなってるから、こっす。スパンって振りやすいよ、最後まで、うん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 、スパンってこう、このスパン結構私大事やねん。そうね、そうね、そうね、振り切るみたいな、うんうん、振り回される感じがない、うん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 、ラケットに、うんうんうん、他大丈夫、違う、美しいよね、フォームがね、最近ね、やっぱね、そう、力ないタイプなので、前陣でフォームが行ってくれる。初期の FT 監修されて、今回やっぱりちょっと変わってます？程よい感覚で、それこそ前陣
あのこのラケットを使う人には特に前陣とかでプレーする人をおすすめしたいと思ってたんですけど、うんうん、で、うん、飛びすぎないっていうところもあの入り点として持ってて、そのコントロールがいい中でこっち軽くなって逆にさらにもうちょっといいボール出したいってなった時に出せるなんか自信じゃないけど、うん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 、感覚があるっていうのがすごいあのまたさらにバージョンアップっていうかいいなって、うんうん、結構そういう自信大事よね、うん、なんかいけそう信頼できるラケットでもなんか飛びすぎないっていうか、うんうん、コントロールできるけど自分の感覚で振ってもそれ以上のボールが出そうな感じっていう。じゃあもう女性にとってはすごい良くなった感じだね、うん、感覚的にこの特殊素材入ってても飛びすぎず、うん、をしっかりこうラケットラバーでこう食い込む感じがあって、うん、なんかこっちは、まあ、ちょっとやっぱりあっちより飛ぶから、うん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 、楽に振れると思うんだよ。だからこうラリーとか続いても楽に振れていいと思う、うん、まず軽くなったのがすごいね。素晴らしい。これから次ね、先日ほらラジオやったじゃない？何言ったっけ？やったでしょ。やって楽しかった。楽しかったね。楽しかったけど、僕その中で質問で、現役の頃一番相手に聞いたサーバーなんですかって質問したと思うんですよ。あったかも。あった。あったね。あったあったあった。ね。次回それぞれ皆さんに教えてくれるらしいんで、ぜひ。楽しみにしていてください。まずこのフォルティウス RE シリーズは本当に軽くなってグリップも変わってでも打感はいいままっていう、多分より多くの人に使ってもらう機会が増えそうな感じで変わったということで、この日本代表ね、スーパースターの2人が言ってるので皆さん店頭に行ってまず一回ちょっと握ってみてほしいですね。そうね、まず握ってほしい。多分それで、うん、おってしっくりくるですよね、うん、なので皆さんぜひ5月発売ですので近くのショップに行ってかなと思います、はい、では今回はこの辺で終わりたいと思います。また次回よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。はい、藤間さんお越しいただいてるんですけれども、今回はせっかく藤間さん来てくれたので、まあね、RE シリーズ出たじゃないですか、はいはい、フォルティウスの、うん、でその初期というかもう藤間さん監修して世に出したフォルティウス FT っていうもうヒットしたラケットをそもそも藤間さん監修したっていうことを多分知らない方はもう10年ぐらい経ってるじゃないですか、はい、ですよね、はいはい、なので今の若い子とかも知らないと思うんですけど、一体どういう気持ちでどこにこだわりを持って作ったかみたいのをちょっとお聞きできればなと思って、せっかくなんで。やっぱりもっともっと自分らしさだったりとか自分 の感覚だったり考えだったりっていうものをラケットによってこう引き出せないかっていうところ、はい、思いがやっぱりあって、特にこの、まあ、マニアックだってもいいんですけど、はい、この合板構成とか、はい、一番 こだわりましたってポイントありました？でもやっぱりその自然な感覚機能や柔らかさだったりだとか、うん、その打球感だったりだとかもちろんグリップの感じだったりとかたくさんやっぱりあるんですけど、一番こう打って自分がやっぱりしっくりくるっていうところはやっぱり欲しかったので、はいはい、変にこう飛びすぎたりとか飛べばいいとかそういう感覚じゃなくって、ちゃんと自分の感覚でやっぱり打ててコントロールができてっていうところを第一に、でそのためにどうしたらいいかっていうところを最終的に朝最後までこう細かく細かく調整してもらったっていう、めちゃくちゃ細かいところぐらい多分やってもらったっていうのがありますね。確かにこれ7枚合板なのに、はい、こう7枚って弾む合板でちょっと固めでっていうイメージが強かったんですけど、はい、打感というか手に残る感覚というか、うん、柔らかい感覚を残してるじゃないですか、はいはい、でそこはじゃあ藤間さんのこだわりの一つだったんですね。はい、はい、なるほど、そこです皆さん。それがこのフィーリングの良さを実現したみたいです。なるほど、まあ、10年経っても愛されてまあ、そんなに何本もないと思うんだよ、うん、それが今回もっと多くの方にこう使ってもらえるようなバージョンアップして発売するあるシリーズ、はい、藤間さんのフィーリングが体感できるかもしれませんので、皆さん ね、ぜひ皆さん使ってみてもらえると嬉しいかなと思いますので、皆さんぜひ手に取って使ってみてください。使ってみてください。ということで今回もゲスト監修した藤間さんにちょっと聞いてみました。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。Thank you.
Thank you.